爆笑問題の太田光が18日 TBS ラジオジャンク爆笑問題カーボーイで日本放送が笑福亭鶴光の番組で放送した替え歌について謝罪したことに触れ、ラジオ界激震、ついに鶴光まで来たとコメントしました。番組冒頭、田中裕二が結構大変だったみたいねと鶴光の番組での替え歌騒動について切り出すと、太田光は76歳で怒られて最高だよなと大笑いし、今更怒られるって大変だよ、ラジオ界激震、鶴光師匠が怒られちゃうんだから我々なんて吹っ飛んじゃう、あのレジェンドが何年やってるって話だからと興奮を隠しませんでした。太田は鶴光師匠が絶妙なさじ加減でお下品なトークを展開していたことからクレームなんて当時から相当あったと思うとし、今回の謝罪についても日本放送が鶴光師匠を守るために謝罪を出さないとならない状態になったと思うと推察しました。ストレートに下品すぎましたって言ってるけど、何か多分あれによって鶴光師匠を守った日本放送が鶴光師匠を守らないわけがないと分析しています。さらに太田はとはいえ死ぬかと思ったあのニュースはって俺も最近規制がかかること特に反対はしてないし、その中でやっていけばいいじゃんって思うけど、今回はラジオじゃんみたいなこともあって、テレビはそうだけどついに鶴光まで来たんだっていう、さすがに俺も息できねえよこれじゃって感じしちゃったんだよねとショックを受けた様子でした。太田はさらに替え歌どうのって書いてあったけど、下手したらこのままだとピンクレディーだってかけられなくなっちゃうと今後のラジオ放送への影響を危惧しました。日本放送は17日に3月15日放送の鶴光の噂のゴールデンリクエスト内で放送したピンクレディーの替え歌について不快に思われたリスナーの方も多数いらっしゃると思いますなどと謝罪していました。太田光のコメントとともに鶴光師匠の騒動はラジオ界全体に波紋を広げており、今後の展開が注目されます。